の者の剣となれ。我が敵を撃て。我が敵を撃て。先へ進むのなら俺を倒してからにしろ。俺に耐えられるか。負けるわけにはいかん。勉強した甲斐があったかな。かの者の傷を癒したまえ。者の剣となる。
かの者に風のごとき軽さを。シェリー降参しろ。君を切りたくはない。今さら何言ってんの。それにここで降参したらキースやアーロン先生は、そしてカルタスの兵士たちは何のために死んだのよ。私は彼らのためにも負けられないわ。やるな。妹さんが見つかったのね。おめでとうくらいは言わせてもらうわ。ありがとよ。どうだ、ついでに降伏しますって言ってみねえか。それとこれとは話が別よ。面白かった。かの者に風のごとき感想。の者の傷を癒すたまえ。
我が敵を撃て。